はじめに足を踏み入れるのは改善の農地です。この改善の農地では誰かが規定したゴールを基準に全てが動いています。みんなが同じ KPI を目指して改善のサイクルを回すのです。そこに起きたのはかつてないほどの危機。 AI による自動化の波でこの改善の農地は削られていきます。しかし我々は予測や見通しが立ちやすい改善の農地に居続けたい気持ちに抗えません。そんなうちにどんどん波は迫ってきます。そこで目の前に見えるのは出世の橋です。この橋を渡ればきっと道が開けるはず。傍らにあるリスクテイキングの溝を見ながら悠々と前に進みます。気づいたら一定のリスクを取りながら狩猟、陣地取りに明け暮れる人たちの世界にいました。私たちは戦略思考を使ってみんながパワーをめぐって争う荒野を生き抜こうとします。この世界でより見通しを良くするために自然と高台に行きたくなります。その先に見えてくるのは大西の連峰という険しい山道です。横に素敵な山脈が見えますが独自性の谷の絶壁に遮られて飛び移ったら死んでしまいそう。競争社会の中で多くの人が疲弊して道半ばにして山を降りることを強いられてしまいます。戦略の荒野を出て目的の難民状態に陥った私たちの目の前に大きな橋が架かりました。その名もデザイン思考の橋。その橋を恐る恐る渡ってみるとたどり着いたのは別大陸に思えていたデザインの平原です。氷の大陸から創造の大陸への道が開けたのです。自由そうに見えた世界もその世界の半分を占める美しの森に迷い込むとその先にはクリエイティブの塔に出会います。結局先住人のクリエイターたちに比べると自分のクリエイティビティに自信が持てない私たち。デザインは誰かのための課題を解決するため気づくと他者モードに陥りがち。その先には雲の隙間から照らされた山脈が見えます。上を見上げるとビジョンの北極星が。人々は自分のビジョンを追い求めて山を登っています。ほとんどの登山者はたった一人ですがなぜかとても楽しそうです。独自性を発揮し山を作っている人の人生は美しく見えます。しかし目の前は有用性の激流に遮られています。そこで見えてくるのが4つの大陸の中央にある大きな穴です。あなたはこの穴に落ちてみますか？